一歩一歩歩くたびに首に軽度の衝撃が、頭から首までの衝撃の稲妻。泥棒だ、泥棒です。パチンコ屋さんの出玉を盗んでいこうっていう泥棒企画です。はい、抽選から両番いただくでって。ちょっと今日早起きしてるから頭回ってるよ。あ、いいね、これは嬉しいよ。頭回ってるけど首回らないってね。いきます、いただくぜ。ほらピッと半分なんですよね。おはようございます、おはようございます。スローパチステーションの寝違いです。今日も頑張っていきます、よろしくお願いします。待ってるね、打ちたい台が全部埋まってるね。バカボン取られちゃうか、この番号で。じゃあライトミドル、あーイニディは空いてるわ。一応バカボン狙ってたんですけども取れませんでした。信頼のイニシャル D にしたいと思います。やっぱ安全運転すれば首も痛くないと思うからね。 Don't stop the music。 いっけー、やべつこいって。ダメだってやらしちゃ、寝違えてるやつがドリフトできるわけないんだから。おはようございます、スローパチステーションレンジローです。イニシャル D になりました。ちょこちょこ打っております。本当にスペックおもろい。今回は結構とんがるにとんがったライトミドルだけど余裕で爆発力あるんですよ。だって見てくださいよ、何のためのタオルかって、エンペラーですからね。泥棒じゃなかったんですか。そう、泥棒だと思ったでしょ、騙されてんのよ。埼玉県のね、須藤京一ことレンジローがね、はい、今回いっぱい出玉出していこうかなと思います。そしてミッションございます。その内容こちら。どうもレンジローです。新しいミッションが始まりました。今年のミッションはチャンネル対抗戦。毎月ポイントを多く獲得したチャンネルが勝利、負けた方は隣駅で罰ゲーム。ポイントルールはこちら。11月末までのトータルポイントが多い方は超ご褒美休暇、少ない方は超過酷罰ゲーム。ジャンさんと一緒にカタカナ組に全部罰ゲームをぶつけてやる。どこじゃん。まあ、ミッション、まあ、ジャンさんのおかげでね、あの影様のおかげでちょっと勝っておりますが、やっぱ気抜いたらいつも通りね、あの最後逆転されるっていう未来見えてるので、やっぱ気抜かずにやっぱアクセル踏み込んでいければなと思います。今日いいんじゃない、俺今日のレンジはいいぜ。本日もね、秋田県で頑張っていきたいと思います。気持ちは大きく、首は安静に、ドガンジャー。どこ行こう。おはようございます、スローパチステーションレンジローです。ということでイニシャル D ノンストップ3000エディション打っていきたいと思います。私このお店さんだけは年単位の企画、ちょ玉企画やっております。忘れないでね、 12月まで頑張るから忘れないでね。まずだからこの会員カードからいきたいと思います。今日入れて、まあ、10月11月12月のね、あと3回で、ね、今日含めてねあるので、まあ何発行くかっていうのはまたね来月あたりにみんなに出題すると思うので、やっぱチョ玉秋田は勝てるチョ玉企画っていうのを忘れないでください。まあイニシャル D といえばね、やっぱ我が大先輩磯丸さんのね愛する機種ではあるんですけれども、私はやっぱそういったね、あのイニディを見ていないものなんで、もうパチンコ場のイニディしか知らないし、あのケイスケ強いとかカイ強いとかね思っちゃうんですけれども、まあ、そういった感じでパチンコとしてねちょっとね話を進めていくと思います。でまずスペックなんですけれども、199分の1のライトミドルタイプになっております。でラッシュ突入率が 75% と間口広めでございます。で 75% で、最速アタックというラッシュに突入した後、最初の1回目はそこの突破率が 50% となっております。だから 75% で突入してラッシュ、最初の1回目のラッシュは継続率 50% でございます。でそこを無事超えられたら 75% になるという 75-50-75 のサンドイッチでございます。右打ちはオール1500でございます。そこがまず強いですよね、このライトミドル帯で。で右のね最速アタックもおもろいしっていうね、上乗せチャンスっていうのもおもろいし、結構申し分ないライトミドルのねあのとんがり方してると思います。次に注目予告なんですけれども、次回予告がまず一つ、50% 以上となっております。で次に凌介バトルリーチですね、 D バトルリーチの上の凌介バトルリーチでございますね。こちらが 68%、まあ、3つ目藤原ゾーンというね D バトルリーチとかで出てくるんですけども、やべえツッコミとかねいろんな技がある中の、まあ、一番強い技ですね、藤原ゾーンが、まあ、約 80% と。で最後はもうリーチなんですけれども、1万1000回転回せリーチという、あの文太がね1万1000回転まできっちり回せっていう、あの特殊リーチがあるんですけれども、あの前回より強くなったかな、あの 54% 今回ございます。
今回いきなりフラッシュすると、まあ、40% 以上で、まあ、D バトルリーチ、陽介リーチ、陽介バトルリーチとかに行ってくれますよといった内容になります。で逆にいきなりフラッシュしないで D バトルリーチとか行ったらもう激アツ、まあ、ほぼ大当たりのこかなといった感じですね。で僕が現在確認している中だといきなりフラッシュしなくてもエピソードリーチだったり1万1000回転きっちり、ま、あの回せリーチだったりっていうのは行くので、あの必ずしも、ね、フラッシュする必要はないかなと思っております。なんでいろんな待ち方ができる台になって帰ってきたのっていった感じですね。まあ主に行くあのイニシャル D のリーチって D バトルリーチってやつなんですけども、いわゆる、まあ、レースリーチなんですけども、まあ、D アイコンっていうのがすごく重要になってきて、まあ、いわゆるチャンスストップ、チャンスアップストックですね。それがまあ最大3つありますと。でそして色も銀、赤、金とあります。もちろん一番いいのはもう金ですね、色は。で3つアイコンの数も3つが一番チャンスです。バトルリーチ中もね、序盤、中盤、終盤と使われる場所があるんですけれども、まあ、終盤で金とかがもう激アツですね。まあ、金1個だけでももう8割以上あるんで熱いんですけれども、まあ、そういったのがね D バトルリーチで重要になっていきます。あの体をこうやって向けないと今喋れないんであれなんですけれども、あの今から実践していきたいと思います。1枚目よいしょ、来ました。2個目、この次さあ275回転、ここならまだ戦える。スタート。キスぐらいしたんだろうな、もうしたけどさ、かっこいい。そのクールに言いたい高校3年生でございました。ブンタしゃー、ギジネ。さあさあさあ、ここら辺でなかなか金系来ることないけど、来たらもうね鉄板よね。この辺はやっぱ赤でね、最低は。はい、逆サイド、今度逆サイド、ギジさん行きました。どっち、はい、赤 D、 これはまあ1個でもまあまあ可能性はある。全然もうちょっとね、ケイスケバイアス、まあ、バイアスじゃね、 VS でここでねやっぱ金になり上げてくれる可能性もあるから。さあチャンスアップ、 OK、 赤文字で、ここ投稿板、ここも赤があればね嬉しい。今度ここからね、あの落ち葉、枯葉みたいなの来るんですけども、赤とか量が少ない、多いってあります。多い方がチャンス。赤ね、いいんじゃない。マジこの技次第、地元スペシャルとか藤原ゾーンとかこの辺が入ってくれれば全然可能性ある。コンセントレーションとかね、やべえツッコミとかは一応赤系なんだけど、その辺は弱い。やっぱ強いやつははっきり強いって分かる。あ、これもらったわってやつではない。まだ一応カットイン出てある、これはある、これはある。コンセントレーションだけど今のカットインで全然ある。いける、え、一発、え、連打じゃない。はい、無事当たりました。投資が2500発と、まあ、現金投資で6000円でございます。さあここは300発取った後 74% でラッシュいきます。薬物が完成しきれば無事ラッシュ突入でございます。もう簡単です。青、緑、赤と、緑、赤になればいきます。いきます。で青で緑で赤になれば 75%。 嘘でしょ、もう。ここで朝一通常病炸裂させないでほしい、ほんと。出玉、もう出玉これしかもらえないの、やらかした。今のは僕が悪い、気抜いたわ。エンジン乗せ替えよう、核変エンジン入れよう。4回に1回の1回を取ってしまった。こっからはじゃあもう3連続ラッシュ、池を取り直してね、100回転以内に当ててラッシュ入れて、そこでもうドカンと出すわ一旦。ライトミドルは本当に口酸っぱく言っております。私ライトミドルは本当に3万が限度です。頼みます、3万で決めさせてください。確かに今2枚目か、まだ全然5000発か、出るな。スペシャルエディションの第一人者になる俺が。じゃあちょっとサミー開発ボス見るか。こんばんは、埼玉のエンペラーこと、エンペラーこと蓮次郎です。うわごめん、来た、蓮次郎です。まだしかかけなかったわ。来たー、280回転目、これ次の放流ですね。来い。なんだろう、なんかスタートがなんかこうブーンって来てくれる気がするんだけど、全然強いのが来ないな。チャンス、リーチじゃない、ダメ、ギリさん行ってくれ。あれ、ギリさん行かない、 D 出てこない。あら、ミッション系行くか、これじゃあ圧倒させるか。じゃあ池谷さんを、でこれはオーラ色がね、あ、緑赤と上がってって、
まあおそらくで突破するんですけれども、マッコさんいらっしゃい。弱い。こっからどうにか昇格してくれ。行っちゃう。昇格しちゃうよマコさん。チャンスアップ。あっ、クビいった。タイマー付き、めちゃめちゃ熱い。これは当てられるよ、これはあるよ。でタイマー付きの、まあこれアイコン自体弱いけど、タイマー付きの藤原ゾーンなんて来たら、80% オーバーだからね。2位、青が赤に変わりました。こっから後半尻上がりの、あーもう大丈夫です、これ藤原ゾーンですね、完璧です、ありがとうございます。確か 87% だから結構上がるんだよね、タイマー付きの藤原ゾーンって。埼玉スペシャル出します。どうしてだよ。これでラッシュ入れるか、いい加減余計いきます。よいしょ。さすがに 75% 入れるわ、しっかりいくぜ。ドライビング、俺のテクニック見せてやるよ、ドライビング。はい、緑、ここで赤。嘘だよ、2回連続がやばいって、やばいって。ねえ、 25% 2回ある。嘘だろ、もうちげえんだよこれ、スタートライン立ってねえって。じゃあ読みますね、質問内容。こんばんは、埼玉のエンペラーことレンジローです。新大 P イニシャル D ノンストップ3000エディションの記事が見つからなかったため、こちらに書かせていただきます。ライトミドルで破壊力がすごく、最近よく打たせていただいております。早速なのですが、今回のノンストップ3000エディションについて何か秘蔵の情報であったり小ネタがあったら知りたいです。そして最後の質問なのですが、この台は本当に突入率 75% なんですが、よろしくお願いします。はい、これで送ります。イニシャル P ピンチ、やばい、ラッシュ入んねえマジで、すいません、申し訳ねえ。いける、ブラインドアタックできる、僕もうね、やべえツッコミするわ。4枚目、こんにちは。あーこんにちは、すいません。お、ちょっとごめんなさいすいません、ありがとうだよいやこれ来てくれたからかな。あ、いいよ、先読んでる、エンジン先読んでるて。15巻、これ関数によってなんか鍛えたとかあったと思うんですけど、ちょっと僕は忘れちゃってるけれども、限界領域の煽りあるよ。だいぶ時間がかかったんじゃないの。いや当てよう、これ進んで進んで、え、嘘や、もっと進むはずや、ネクストあるはずやって。ネクスト、白い彗星、いじれんなし、ブッダー。赤だい、デフォルト、これ色全赤、全赤、え、ちっちゃ、全部銀か、耐えてる耐えてる。最終コーラー、これ3つ耐えたらでかい、マジで全部耐えたらでかい。何個全部耐えろ、うーでこういってーいってー、でかい、これ銀3つでも全然いい、3つ耐えてら、これは全然戦えるぞ。で先ほどのようなチャンスアップですね、普通に DD バトルだから。よーし行くぞ。いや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 、これだからもう、おいおいおい、凌介に上がったじゃねえかよ。あるぞ、この時点で7割近くあります。あるぞ。あ、 D アイコン消えた、あそうだ、凌介バトルは、ね、D アイコン消えちゃうから。よしよし、赤文字とかも結構 78% ぐらいあるからね。でタイトルも赤じゃない今ので、ここ同行版、本当にチャンスアップ必要。いやー当たってほしい、これ一応最強リーチですからね。いや、あとは最後のカットインとかも重要、やっぱ青は避けてほしい。いやー同行版がねずっと白のまんまなんか怖い。いや赤文字だけど押し切れるか、凌介バトルリーチだってもうあんま来ないからね。やるしかない、カットイン、オッケー、あるよマコさゆきさん、あるよ、いきます。長かったな、これで入んなかったらごめん、帰る、もうね無理よ。でも俺は入ると思う、凌介倒してくから。もう長押しじゃねえな、ちゃんと連打するわ、絶対にぶち込む、いきます。
いけーいっけーいってくれ。え、嘘でしょ。もう無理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 。帰る帰る。25番3回はおかしいよ。あらさ、いやちょっと、あー切れそう。3連通常っておかしいだろ。おかしくなる。パチンコ玉のお化けが来た。おかしくなるこの台。紙タバコ持ってます。文太になりたいと思う。じゃあ文太氷抜きで。はい、文太氷抜きいきます。1回ラス1回。じゃあ次、うん、通常だったらもうさすがに諦めてよ。おかしいよねこの台。じゃあサミーにとつろ、やべつこみ行こう。分かったね、約束ね。最終決戦ですね。本当に覚悟してくださいね、イニディ。僕も突っ込みたくないですよ。だからラッシュに入れたいですけれども、万が一のことがあるから。万が一そうなってしまった場合、4連続通常だった場合、すいません。やべえ突っ込みします。よっしゃー。いやー、今回早いよ。いいんじゃない。もう色変化してくれてるのが嬉しいね、最初から。2、3、4、順目。いけ、ブンタ、ブンタ名言、ないのかい。よいしょ、ギャーン、ネクネクネク。おーい、じゃあ、赤で下がった、チャンスアップ、あるよ、全然ある、3回目、まあ、チャンスなんだけど、ここで何来るからんだよ、いきます、うおつーい、金に、おーい。え、その金の2の方が良かったかもしんない。凌介だと下がるんだけど期待度。大丈夫だよね、そんな作りしてないよね。期待度なんて下げないよね。やばい。え、 D バトルリーチの方が良かったとか言わせないで。金2個だからね。俺もう何度も言うけど、それが今どっかで使われてるはず。もうあんなもん地元スペシャルじゃないから。藤原ゾーン、いやもう藤原ファントムぐらいいけるはず。いきます。復活とかであるでしょ。復活しないとおかしくない。復活、これは素直に良くないよ。チャンスダウンだもん。これはきついな。え、大当たり濃厚じゃんこれ。リーチによるかもしれないけど、だって違う D アイコン獲得数別信頼度って書いてあるよ。いやもうさ、大当たり濃厚なんて外したらもっと頭にくるはずなんだよ。だけどもうあの 25% を3回引いてる時点でまあだろうなって思う。サバックライト消してゴー。さあ最後のバトルになります。これで、全て決まります。シュー消しましょう。ドリフトポーズでいくわ。いきます。これが最後だからな、イニディ。これで入んなかったら分かってんな。入んのかい。すごく嬉しい。逆だもん、突入率 25% だもん。3つありますが、まあこれがスタンダードです、走り屋バトル。嬉しいです。これ伸ばさないとな。でもこれ伸ばさないとな。確かに見せてやろうか。先に言っとくと、最初のラッシュ突入後1回目のバトルは時短1回転で2分の1取れるか取れないか。取れたら時短が2回転になります。なので最初の突破率は 50% だけど、それ以降は 75% になります。だからここがマジで肝。75% を外し続けてきた男、ここで飛んだけは意味がない。走り屋バトルがスタンダードバトルですね。対戦相手によって期待度変わります。一番来てほしいペア、まこさんですね。で次に中里、そしてケイスケ。来てほしくない、カイ。これ一番来たら危ない。いやマジで集中しろ。ここ超えたら最強になれる。いきます、一発で十分。ゴー、入った。これで2分の1相手。微妙なんだ。強い方どっちかで、ここのチャンスアップ、色が重要で、緑、あ、OK、シェイクビジョン入った。で最後3回目赤になれば結構消えたけど、シェイクビジョンで押し切ります。嘘だ、
シェイクビジョンあったよ。俺のラッシュ24秒で終わり。まだ復活ある、まだ復活ある。無理です、ラッシュ入っても玉数変わりません。これでした。あれでした。もういいかなって いい顔してんだけどさ、いやサムネ撮ってる場合じゃないですよ。ちょっとラッシュは入れましょう。もちろん入れるよ、うん、でもう一回ちゃんと正式なラッシュやるよ。何もできてないよね。不条理じゃないですかこの世の中。でもちょっと希望見えてんだよね。いろいろ外しちゃったけどさ、これで本当に終わりにしてます。潔くこれでやめます。レチレチすいません。5枚目、入れよ、絶対入れよ。やりすぎやて。ちょっといきなりフラッシュずっとやってたけど、いきなりフラッシュプラス先読み大チャンスつけます。まあでも従来のね先読み大チャンスは結構 70%、80% あるんですけども、この台だと 55% になります。なんでいきなりフラッシュして保留変化してれば、だから最低でも 55% 期待とか持てる。隣の人もさ、ちょっとあの取ってもいいですか上。全然大丈夫ですよ。大丈夫ですか。一緒に頑張ってんだけどさ、隣の視聴者さんとも1000超えてるんですわ。僕の運のなさをさ、隣の方にも渡しちゃってっからさ、運いいのも渡そうよ。ここまで不運だったら逆にさ、初当たりの 1% で3000発なんですよ。それ引ける気がしてきたよね。全回転出すか。いやー、え、今7点違う。ワンチャン7で来てくんね。7点だけど、やっぱ7点だわ。ほら全回転ない。え、この台の7点俺知らないけど、3000ある。本当にもうこれも外しそうな気がして、俺怖いよ。なんか全回転はギジオンから行くみたいな書いてあったけど、7点？え？1万1000回転？え？分かんない。ヒリヒリ。多分あるよね。え、こっから3000ある？7点よ。いきます。え？行くでしょ。当たるでしょ。さすがに7点は。情報が更新されてないけど。え、3000ある、3000ある、マジで1%ある。 いきなりフラッシュも先読みもしてない。気づくの遅れてごめんなさい。新エンジン覚醒。え、どっちどっちどっちですか。どっちなんですかこれは。3000と 1% と。マジラッシュ確です。あざっす。大事な奈良って見逃してたわ俺。やっぱ言えば来るんだね。やばくない？いややばいね。秋田で奇跡起こすか。ここはやるわ。もうこんなマジで 1% 取れんだったら俺やれる気がするわ。不運でもよかったわ、首ねじかえてもよかったって思えるような内容にしますわ。ここも1/2、2分の1で1回転まずいきます。チャンスアップ、まずは匠のカットイン赤、オッケー。この時点で 75% ぐらいある。でここ同行版赤だったら8割以上いきます。復活復活。嘘、 75% 継続させるだけいきます。はい、相手回や回はやばい、回はやばいやばい、3割しかないって、やばいやばい。チャンスアップください、お願い。色、うわ、青、最後緑一番弱い。そうだろう。3000取って駆け抜け。意味わかんない、感情おかしくなれて、くっついて、何も見せてない、ゲロ吐きそう。なんでだよ、ほんとに。パーで、1% 取って、なんで 75% 継続できないの、俺。いやー、もう、ごめん。
感情がおかしくなっちまう俺は。はい、ってことで大工の蓮さんです。てやんでフルカスやで。キリンフラッシュアップしてます。光ります。保留変化します。変動開始時にキリンフラッシュします。もうこれで完璧。最後やらせてくださいよ。まだ持ち玉あります。一箱まだ攻めれる。よっしゃ、いや変化してる。あとキリンフラッシュだけ。あとは頼む。キリンフラッシュ限界領域。キリンフラッシュ大チャンスだね。ありがとう。うわキリンフラッシュない。夏希ちゃん大チャンス言うてくれたじゃん。夏希ちゃん天敗。まだいける。 OK、 ギア上げてくよ。お引けだ。珍しい。いつもボタンなのに引けだ。引け珍しい。行くね。行くぜ。引けこれで限界突破します。だから限界領域自体はねまあチャンスなんですけども、その上に極限領域があるから限界領域の限界突破。キリンフラッシュだけはなってない。いきます。熱っ。赤木涼介行くな。もうもはや、怖い。涼介だ。倒してくれ。やばい。赤金をこういうのに使うなよ。あ、赤のアイコン、金のアイコン、そしてたこ焼きアイコン、藤原ゾーンでございます。いくぜー、ゴー。もらっただよ。やっぱ坊主の力なめんなよ。いくぜ。チャンスアップはもうここでキリンとかね、激ボタン出てきてくれれば一番いいけど、俺入ること知ってるんで押さない。あえて連打しない。ラーメン屋の店主ボーダス、いっけー。じゃあなめんな。 75% 倒す。もう全部負けてきた。勝つ1/2。じゃあポンさん、はい、こののど飴今俺どっちから手に隠すから、はい、これ当てられたら、はい、これも当たるはず。いくよ、はい、さあどっち。左。こっち、はい、本当に、はい、これ当たってたら左。左、はい、正解。よっしゃ。ってことは取れるよね、はい、いきます。1/2取りました。いただきます。ゴー。相手、あ、ケイスケ全然いい、倒せる。オーケー。赤タイトルですね今のバトル開始。青で青赤、あシェイクビジョンも入りました。もうこれ8割近くで、最後赤だったら完璧。大丈夫、さっきと違う。2個チャンスアップある。いきます。じゃあじゃあここよ。でこの走り屋バトル中、ここで当たったら 50% で3000。これがいいところ。上乗せチャンス中はオール1500ですけども、時短最終回転だから最後の1回転は 50% で3000乗るんで、だからこの次の1500めっちゃはめていい。5回転4 6回転はめていい。歌はまあ一旦磯さんの大好きな歌にしよう。リザラクション、やばめっちゃはまってくれてる。見て当たった4回転あぶねえ。2回転しかないんだよ。ここが無限実ターンだったおかげで4回転はまった。どんだけ今ヒーローになって、どんだけ2分の1取れないって感じよね。でこっからだから、ここで悪いの全部引いた。いくぞ上乗せチャンス。さっき赤カットインは出てた。あと赤同行版出れば完璧。青だよね、青でも入れる。で次同行版オールデフォルト、いきます。いい、しょうがない、できないのはしょうがない。次行こう、もう一回倒す。やっぱね赤タイトルとかあったからね。いきます、倒します。ゴー。まこさん、うわ貝だ、貝でも倒す。デフォルト、青緑赤、赤シェイクビジョン、赤
やばい、一番弱いけれども押し切ってくれ、自分の位置。なんで3000で止まっちゃうんよ。いけるじゃん、くっつけくっつけくっつけ、復活3000。あー、俺の最後こんなもんかよ。あれをもっともっとできれば万発とか出るんです。ありがとうございました。この3箱だけ売って帰ります。ど根性。まあ、今日はね、本当引きが悪かった僕の。いや本当にアウトオブ眼中だったのは僕の方でした。そう、僕個人的にね、休みの日に打った時とかは、まあ、そんなにその通常も引かなかったし、1回は引くけどみたいな、その辺が恵まれなかったからこそ、どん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 フラストレーション溜まっちゃって、もう今日はもうダメなところ全部見せますみたいになっちゃったのがいけなかったですね。その仮にね、まあ1個あったじゃないですか、銀金金のアイコン。競技場ネットだとさ、大当たり濃厚って書いてあるけれども、凌介の方に行っちゃったらチャンスダウンになっちゃいますよって表記されてたら分かるけれども、まあ、表記ももちろんされてないし、仮にそうだとしてもそれはやっちゃダメなんじゃないかなと。けどおもろいところもあるのよ、ちゃんとね。その右打ちもさ、あのイケイケ感、よし突破した、3000発取ったっていうところをもっといっぱい見せられたら、動画的にも、その僕個人的にもやっぱ NED おもろいってなったんですけども、今日は本当にダメなとこばっかりしか見せられなかった。それはもう申し訳ないです。嫌いにはなんないし、もう二度と打たんとかそういう機種じゃないんですよ。出るところを知ってるからこそやれる機会なんですよ、ね、結構今月ライトミドル多いんですよ。だからせっかくなら克服できないかなっていう思いで、いろいろライトミドルね、面白そうなのをチャレンジしてるんですけども、下手くそなんだよね。それね、分かったの原因、アマデジだからライトミドルだからね、そんなに怪我しないで済むだろうって思っちゃってる伝じろういた。そうね、それは正直あったよね。もう二度と負けない、もう俺は負けない。ライトミドルでもミドルって頭の中で思い込んで打つ、一つ一つの甘えが満身を生んだ。そんな伝じろうとは今日のこの首と一緒におさらばしたいと思います。決別ということで、はい、じゃあ次回絶対勝つ、次回は、はい、次回レンジローシス、ありがとうございました。あ、そうだよね、叫び入ってます。 OK、 レバブレ OK、 勝てよ。おっと来るかな。おお、叫び出しちゃったらこれも結構期待できる。オーラをデバイス変化はいきます。よっしゃ、頼む、よっしゃ、勝った。やべえリーチがあります。そのやべえリーチ、こちら。ジャッキー、キン、赤、ギンギン、赤、ギンギン。ジュラッキーズ2回あるんだ。初めて知った。お願いします。